今日午前2時ごろ、台風5号が襟裳岬付近に上陸し、道内は太平洋側を中心に大荒れの天気となっています。午前5時までの最大瞬間風速は、釧路市で 24.3 メートル、釧路町で 22.8 メートルで、まさに暴風のピークを迎えています。また、台風本体の雨雲がかかり、釧路根室地方では局地的に雨足が強まっています。この後も道内は大気の状態が不安定で、雷を伴った激しい雨の恐れがあり、低い土地の浸水や川の増水に注意が必要です。